どうも皆さんこんばんは。狼のチャンネルへようこそ。本日も株ファクトリウムやっていきたいと思います。メインシナリオが終わり、全自動化の、ほぼ全自動ですね。多少自動化できない作業所とかもあるので、できるところは全自動にして完璧な島作りを目指している最中です。それで列車の呪いに毎回ずっと苦しまされていて、チュートリアルも何回もやり直してるんですけど、できなくて、それで、まずこれはいらないと思うんだよな。入り口って必要かな？いや、ダイレクトで置いてくれるからいらないと思う。それで、多分気づいたのが、ここからここの多分矢印がないから、この要求中になってるのかなと思って、この矢印をちょっと付け加えてみたいと思います。これが除去できた後に。これでうまくいかなかったらよくわかんない。お！え？これだけだった？もしかして。え？この矢印大事だった？動いてる動いてる。どう考えても大事じゃない。え？これ、駅から駅のこの物流って必要なの？これ気づかないよね。へぇー。もう感動すぎて、ここ相当苦しいんだから、驚きしか、ただ淡々と驚くんだけど、これ。あ、そう。これ大事、この矢印。いや、この辺の矢印とかもうちょっと分かりやすく改善した方がいいんじゃないかな、さすがに。このゲーム。これ、分かりづらいよ。シミュレーションもぼちぼちやってるけど、結構難易度高いよ、こういうの。わぁ、でもうまくいった。ってことはこれうまくいくでしょ。あれ、これ、自動化してある。あ、こっちで漕いでるからもしかしていらないの？どこが電源になってるのこれ。自動で動いてるけど。あ、これの電源1個で繋がるんだ。へぇー。はい、これで鉄はもう全然 OK でしょ、これで。はい、なんかあっさりとできた。となると石はここで作ってるから、まず石鉱脈、鉄鉱脈できてるから鉄鉱脈消していこう。で、石鉱脈も使ってるから消しても大丈夫。消せる鉱脈は塞いでいこう。粘土まだだね。これ石だね。あとは粘土塞ぐの怖いな。使ってない鉱脈塞いじゃうのはちょっと怖いかも。どうしようかな。石はまあ塞ごう。これが後の大問題につながったりして、あり得るけど、いや、もうこれ以上は仕方ないね。次、どれを全自動にしたらいいんだ？鉱脈ができて、鉄ブロックができて、待ってよ、次の構想が全然浮かばない。船着き場作ろう、ちょっと一回。何が安く売れるのか。安くっていうか、何が手軽に売れるのかっていうのが。貿易も本格的にやっていきたいから。あれ？できると限られてるんだけど。ひどくない？え、どうしよう。え、どこでも作れると思ってた船って。え、違うの？船ってどこでも作れないの？これ。うっそ。え、何それ。何その嫌がらせ。そんな説明書いてなかったけど。
え、だって色とか関係ないってことでしょ、これ。特に関係ないのに作れない。それはそれで話違うくないかい。まあいいよ。合わせるしかないよね、それにね。あ、そう。あ、そう。何が売れるの、まず。木のパーツか。木のパーツあんまり売りたくないね。結構在庫がえぐいから。あんまり使わないもの？あ、レンガとかで十分じゃない？レンガを売ろう。ということで、レンガ売りシステムを考える。どのように、その前に銅システムを考えないとダメか。銅を作って保管庫ここにしたいな。近い方がいいんだよな、銅は。ここがベストなんだけど、そうもいかないかな。ここまで運ぶとなると、それで貿易で銅を買わないといけない。銅が絶対なくなるから。難しいな。え、構想が難しすぎる。大容量で銅を貯めて作ってここに乗せる、それが一番いいかな。ここに銅を集めて、待って、これスローでいこう。保管庫を作って銅を入れてあげて、銅入れます。そこから銅ブロック製作所。違う、炭も必要なんだ。難しいこと言うね。こうじゃない？じゃあこれダメだよ、近づけたら。ちょっと停止しよう。これダメだ。珍しく停止をします。禁じて、自分の中では禁じて、追いつかない。こう保管庫2つ置くでしょ。で、銅ブロックを2個出して炭をこっから出す。あー、ということは炭はちょっと木が全然足りないから、ちょっと植林は手動でやらないと厳しいね。ちょっと植林だけは、植林ちょっと手で増加させてください。増加します。ゆっか、ゆっか、ダメ。木ができたからここに入れよう。これでどう？ちょっと植林が一番使うから、これだけはここに人材を割いた方がいいと思う。どうしてもこれはね、やむを得ないね。すごく木を使いたい。これで多分木のペースが持って、で、炭はここから運んであげて、まあ炭はここでもいいんだよね。こう運んであげてもいいんだよね。で、この木をこことここに入れてあげれば問題ないと思う。それで、ここを炭にする。で、ここを銅2つ。銅。銅にして、インサーターで、ここに2つ、
入れてあげて自動鉱石所にして、こうだね、こうして、ここからが問題。できたやつをさらにインサーターでこっちに運ぼう。で、ベルトコンベア、ベルトコンベアをどこに保管庫作ろうかな、どこに送ってあげたら近いかなっていう問題で、まあ、ベストはこの辺で、ここに銅ブロック入れてあげて、で、ここからこの3つで使えばいいでしょ。うん、そういうことだよね。木の板も使うんだ、これ。木本当に一番多く使うんだね。植林多めにした方がいいかもしれない、本当に。それでベルトコンベアでこう運ぶで、ここから回転したいんだよね。ここから新しい技、一応 V で高さが変えれるってあるから、こういけるんじゃない、こう。ダメ、これ。これで上を浮かす、あ、できるできる、すごいすごい。動くかどうかわかんないけど、また行き詰まるかもしれないけど。で、インサーターでここに入れてあげる。それで、これ最後一段でも削んないとダメじゃない。段差高さ合わせないとダメだよね、多分ね。この落差大丈夫なの、これ。ダメじゃないこの落差。これどうしたらいいの。これ V キーにして、こうして、ここで1段下げればいい。2段下がるんだけど、これ、これ大丈夫。これでもインサートの高さって変えれないよね。 V キーにしたら変わる。いや、変わんない。これ不安だな。でも作ってみないと分かんないか、これ。でもしかも線路途切れてない、これ。ちょっと待って、これ列車大丈夫、これ。あー、ほら、線路途切れてるよね。浮かせれないんだ、ということは。ダメなんだ、これ。ダメ。いやー、これできると思ってたからな。なかなか厳しいな、これダメだと。理想としては立橋みたいにしたかったんだけど、まあ、これダメだとなると、保管庫をここに作ってあげて、まあ、この距離運んでもらうしかないかな。多少はやむを得ないかな。で、どうにして、となると、これも解体してあげて、線路大丈夫、これ。これでいいよね。それでインサーターでベルトコンベアはどうしても作らないだな。これをこうだね。ん？こうするとこれじゃダメなんだ。一マスずらして、保管庫、あれ、保管庫作れないんじゃない、これ。あ、いけるか。これインサーターをここ向きにして、こうしてあげて、入り口をずらせばいいんだ。で、ここを入り口にしてあげて、これを銅にしてあげて、銅、これだ。これで、ここのブロックをここに入れてあげて、これを配達してあげて、この鉄ブロックたちをこういう、いう風に入れてあげれば問題ない。
これで炭もできるし、これ列車大丈夫？止まってたけど今。なんか今のでおかしくなったとかないよね。なんか線路おかしいけどこれ。大丈夫これ。あ、大丈夫。ドキドキするね。一回作ったものがダメかもって思うと。あれ？ダメじゃん。どうしたの？あー。ちょっと待って。スロー、スロー、スロー。あ、こういうことね。カーブ。あ、いいね、いいね。びっくりした。これで、自動化装置を作ってあげて、電源をつけてあげて、これで、銅も自動化ができる。で、銅の自動化をした後に、銅を飛行船で運びたいよね。できれば。あー、でもそんなスペースないかな。ステーション保管庫、中軽量から中級程度の重量の物資を積み込みに用いる。なるほどね。なるほど。保管庫、ステーション、保管庫って感じかな。違う、ステーション、保管庫って感じで考えると、ステーションこうして銅を輸出してもらうから、基本的にはここかな。で、銅ブロックにしてあげて、これも出口がいるんでしょ、多分。こうだよね。それでインサーターをつけてあげて、それで飛行船をステーションをここにもう一個作ろう。え、作れないのそれ。ちょっと遠くなる。まあやむなし。で、こう運んであげて自動で。で、問題はレンガだよね。レンガの居場所か。もう一個ステーション作る感じ。で、ここからレンガを輸出してあげる。ここ多分ベルトコンベアも通んないと思うんだよな。あー、なるほどね。通んないよね。ベルトコンベア作れるところ限られてるのも厳しいな。船着き場がほぼベルトコンベア稼働しないんだけど、これ初期の土地生成で結構やること限られるんだけど、それデメリットじゃない？ちょっと。はい。それではでもここ鉄ブロック見てください、このちょっとドヤ顔。全自動になりました。この列車を使い始めての働く車です。働く列車か。それでは次は銅を作って、自動で作って、で銅のレンガを売るシステムっていうのに次から着手していこうかなと思います。本日はご視聴いただきどうもありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いいたします。励みになります。オオカミでした。アディオスアミゴス。またね。